上手に比較するにはどのように考えればよいですか。例えば映画煙突町のプペルの良さを友達に伝えるときに、良さをうまく伝えるための比較とかというご質問でございます。白状するとですね、何を聞かれているのかちょっとよく分かってないっていうところなんですけれども、それでもちょっと頑張って答えていくとですね、まずはじめに、そうだな、比較っていうものを、使う際のですね、比較する際のマナーみたいなものは抑えておいた方がいいのかなと思います。比較っていうものは、これ絶対見誤っちゃダメなんですけど、比較っていうものは違いを浮き彫りにするものであって、 A と B の違いを浮き彫りにするものであって、良し悪しを決めるものではないっていうことですね。例えば、A の映画館よりも B の映画館の方が音が大きかったっていう比較で、この場合ですね、僕は大きな音の映画館が好きなんですけれども、小さいお子さんを連れのお母さんはですね、大きな音は子供がびっくりするからちょっとってなるわけじゃないですか。つまり音が大きいっていうのは僕にとっては、よしでもですね、子連れのお母さんにとっては悪しなわけで、これって人によって違うんですね。ただ、違いを伝えるためだけのツールであるのに、比較というものはね、そこに自分の主観を織り込んでしまって、よし悪しを決めるツールとして使っちゃってる場合があるんで、そこは、まず最初に気をつけた方がいいのかなと思います。でもってですね、上手に比較するためにはっていうちょっとお話なんですけども、それは本当に時と場合によるんで、こうやったらうまくいくよっていうのはあまりなくて、それよりも何よりも、これをやっちゃったら結構まずいよっていう話をしたいと思います。ここまでの話結構ぼんやりしてると思うんですよ。そうじゃなくて、このままだとあんまりこの時間が気持ちよいものにならないから、ちょっと具体的にこれをやっちゃったら結構まずいよっていう話をしたいと思います。多くの人が踏んじゃっている、比較の地雷ですね。それっていうのは何かっていうと、自分の商品を売るときに、自分の商品と他社の商品を比較して、他社の商品を落とすような宣伝ですね。あちらの商品よりもうちの商品の方がいいよ、みたいな。これ結構みんなやってるくないですか？これ結構みんなやっちゃってるんですけれども、もしかしたら僕も無意識のうちにやっちゃっているかもしれないですけれども、これってね、あんまり得策じゃないんですよ。なぜなら、何かと比較して獲得した顧客は何かと比較して離れていくからです。つまり、うちの商品の方が B 社の商品よりも10円安いですよっていう売り文句で顧客を捕まえても、うちの商品よりもさらに10円安い値段で提供している C 社の商品が出た時にそっちに流れちゃうんですね。そうすると最終的に C 社に流れる顧客をせっせと獲得しに行ったことになる。小じわなんて一切受け入れない、いついかなる時も若い女にしか目がない男を口説くのに時間を費やしたみたいな感じです。結構それって厳しい戦いになるじゃないですか。だって自分はもう時間とともに小じわ増えていくわけだから、その都度その都度その男は常に若い女と自分をこうやって比較し続けるわけで、これ結構厳しい戦いになりますよね。比較での集客ってやっぱね、諸刃の剣なんですよ。即効性はあるけれども、長続きしないみたいな。なので、自分の商品やサービスの良さを伝えるのであれば、他社と比較せずですね、自分が、この商品やサービスにどれだけの愛情を注いでいるかを伝えることの方が、はるかに効率的だと思います。そうするとですね、比較しない人が顧客になるんで。西野さんのお店は他のお店よりも10円高いのね、へーっていうので終わると。そう言ってくれる人を捕まえることの方がはるかに重要だということですね。なので、もう一度おさらいするとですね、比較で獲得した顧客は比較で離れていくっていうところですね。これは何か、多分、この質問くださった、誠さんか。誠さんは多分自分の何かしらをこう、紹介したくて比較っていうものを、使おうとしていると思うんですけども、ここは気をつけておいた方がいいのかなと思います。応援しています。頑張ってください。